小諸を出る時にはちょっと雨が降ってたんですが、山に上がってくるに従って、空が見えてきました、そして久々に走る、砂利の道です。向こうの山の中腹に青いものがあちらこちら見えますけれども、あれは妻恋村の特産のキャベツ畑でした。